それはマスタークォーツよ。アークスの中心にはめればアーツが使えるようになるわ。さ、セットしてみなさい。同期した証拠よ。これでめでたくアーツが使用可能になったわ。他にも面白い機能が隠されているんだけど、ま、それはおいおいってところね。それじゃ早速始めるとしますか。そこから先のエリアはダンジョン区画になってるわ。割と広めで入り組んでるから少し迷うかもしれないけど、無事終点までたどり着ければ旧校舎1階に戻ることができるわ。ま、ちょっとした魔獣なんかも徘徊してるんだけどね。それではこれより士官学院特化クラス7組の特別オリエンテーリングを開始する。各自ダンジョン区画を抜けて旧校舎1階まで戻ってくること。文句があったらそのあたり受け付けてあげるわ。なんだったらご褒美にポッピーにチューしてあげるわよ。どうやら冗談というわけでもなさそうね。待ちたまえ。いきなりどこへ。一人で勝手に行くつもりか。慣れ合うつもりはない。それとも貴族風情と連れ立って歩きたいのか。まあ魔獣が怖いのであれば同行を認めなくもないがな。武王尊ぶ帝国貴族としてそれなりに剣は使えるつもりだ。ノブレスオブリージュとして力なき民草を保護してやろう。誰が貴族ごときの助けを借りるものか。もういい。だったら先に行くまでだ。旧態依然とした貴族などより上であることを証明してやる。どうしましょう。とにかく我々も動くしかあるまい。念のため数名で行動することにしよう。そなたとそなた、私と共に来る気はないか。ええ、別に構わないけれど、私も正直助かります。それにそなたも。ふん、まあいい、後で声をかけておくか。では我らは先に行く。男子ゆえ心配無用だろうが、そなたらも気をつけるがよい。それでは失礼します。すっかり目の敵にされちゃったみたいだね。ああ、後でちゃんと謝っておかないとな。それでどうする。せっかくだから俺たちも一緒に行動するか。うん、もちろん。というよりさすがに一人だと心細いよ。依存はない。俺も同行させてもらおう。ガイウス・ウォーゼルだ。
帝国に来て日が浅いからよろしくしてくれると助かる。そうか、やっぱり留学生だったか。こちらこそよろしく。リーン・シュバルツァーだ。エリオット・クレイグだよ。それにしてもその長いのって武器なの？ああ、これか。十字の槍。へえ、なんだかかっこいいね。故郷で使っていた獲物だ。そちらはまた不思議なものを持っているな。あ、うん、これね。杖？いや、オーブメントなのか。新しい技術を使った武器でオーバルスタッフって言うんだって。入学時に適性があるって言われたから使用武具として選択したんだけど。なるほど、そんなものがあるのか。俺も聞いたことがないな。なんでもまだ試験段階の武器なんだって。それでリーンの武器はその？ああ、それって剣？帝国のものとは異なっているようだが。これは太刀さ。刀身、見事だな。東方から伝わったもので、切れ味はちょっとしたものだ。その分扱いが難しいからなかなか使いこなせないんだが。なんだかすごく様になってたけど。せいぜい当てにさせてもらおうか。さて、俺たちもそろそろ行くとしようか。ああ、警戒しつつ慎重に進んでいこう。まずはお互いの戦い方を把握しておかないとな。うん。うん、見たことのない種類だが。敵発見、撃破する。行くぞ。行くぞ。そこだ。うん。俺の番だ。僕の番だね。任せてくれ。そこだ。マイ。よし、これで大丈夫だ。なのが何匹もうろついてるのかな。気配を感じる。間違いなさそうだ。とにかく焦らず先に進もう。
って感じだよね。方向感覚がなくなってきたかも。まあ気をつけて進まないとな。風上は取った。行くぞ。行くぞ。大丈夫だ。はあ、エリオット大丈夫か？怪我はなさそうだが。うん、緊張しっぱなしで気が抜けちゃったみたいで。二人ともすごいな。全然平気みたいだし。まあ慣れの違いだろう。どうする？
手を貸そうか。ううん、大丈夫。ちょっとよろけただけだから。よいしょっと。おい、エリオット。え、しまった。よかった、間に合ったみたいだな。あ、確かマキアスと言ったか。ああ、そのさっきは身勝手な行動をしたと思ってね。いくら相手が傲慢な貴族とはいえ、冷静さを失うべきじゃなかった。すまない、謝らせてほしい。いや、気にすることはないさ。うんうん、あんな状況だったしね。危ないところを助けてくれてありがとう。いや、引き返したところに偶然行き合わせてよかった。君たちは3人だけみたいだな。ああ、他のメンバーはもっと先行していると思う。最初の場所に戻ったとしても誰もいないだろう。そうか、そのもしよかったら僕も同行して構わないか。見ての通り銃が使えるからそれなりに役に立つはずだ。ああ、喜んで。リーン・シュバルツァーだ。エリオット・クレイグだよ、よろしくね。ガイウス・ウォーゼル、よろしく頼む。マキアス・レーグニッツだ、改めてよろしく。そういえば身分を聞いても構わないか。その含むところがあるわけじゃないんだが、相手が貴族かどうかは念のため知っておきたくてね。うちは平民出身だけど。同じく、そもそも故郷に身分の違いは存在しないからな。なるほど、留学生なのか。それで君の方は。ああ、少なくとも高貴な血は流れていない。そういう意味ではみんなと同じと言えるかな。そうか、安心したよ。見たところ女子もいないし、先を急いだ方が良さそうだ。万が一危険に陥っていたら僕たちがフォローしないとな。ああ、そうだな。では出発するか。そなたたちは。よかった、無事だったんだね。皆さんもご無事で何よりです。ふむ、そちらの彼も少しは頭が冷えたようだな。おかげさまでね。遅ればせながら名乗らせてもらおう。ラウラ・エス・アルゼイド、レグラムの出身だ。以後よろしく頼む。レグラム、帝国の南東の外れにある場所だったっけ。うん、湖のほとりにある古めかしい町だ。列車も一応通っているが、辺境といっても過言ではないな。アルゼイド、そうか、思い出したぞ。確かレグラムを治めている子爵家の名前じゃなかったか。ああ、
私の父がその子爵家の当主だが、何か問題でもあるのか。いや、うん、マキアスとやら、そなたの考え方はともかく、これまで女神に恥じるような生き方をしてきたつもりはないぞ。私も、多分私の父もな。いや、すまない、大があるわけじゃないんだ。そちらの君は？エマです。エマ・ミルスティン。私も辺境出身で、奨学金頼りで入学しました。よろしくお願いしますね。奨学金？そういえば、教官が首席入学者と言ってたな。まさか首席が女の子だったとは。うん。ずいぶん優秀なんだな。そのたまたまですよ。必修の武術にも縁がなくて、こんなものを勧められたんですけど。魔道場。君もそうなんだ。でも僕の持っているのと形が違うみたいだけど。そうですね。どういうことなんでしょう。どうした？そなたも自己紹介くらいした方がいいのではないか？そうね。アリサ・アール、ルーレ市からやってきたわ。よろしくしたくない人もいるけど、まあそれ以外はよろしく。アリサさん。ルーレってあのルーレだよね。大陸最大の重工業メーカー、ラインフォルトの本社がある町か。ええ、まあそうね。そういえばあのトランクの中身はその弓だったんだな。面白い作りをしているけど、動力式なのか？その通りだけど、あなたと何の関係が？そういえばこれからどうしようか。せっかく合流したんだし、このまま一緒に行動する？そうだな。そちらは女子だけだし、安全のためにも。いや、心配は無用だ。それは剣には少々自信がある。残りの二人を見つけるためにも二手に分かれた方がいいだろう。そうですね。あの銀髪の女の子もまだ見つかっていませんし。そういうことなら別行動で構わないだろう。お互い出口を目指しつつ、残りの二人も探していく。それで構わないか？うん、依存はないぞ。アリサ、エマ、それでは行くとしようか。そうね。また後で。それでは失礼します。そのご愁傷様だったね。不可抗力だったというのはこの際関係ないんだろうな。まあそれはともかく、やっぱり女子だけなのは心配だな。誰か一人くらいは向こうについて行った方がいいかもしれない。しかしあのラウラという娘、見たところ尋常じゃない腕を持っていそうだったが。まあとんでもない剣を持っていたのは確かだな。それでも女子の力だろ。身長は僕より高かったけど、あんな剣まともに触れるのかな。いや、多分余裕だろう。レグラムのアルゼイド流、帝国に伝わる騎士剣術の総本山だ。彼女の父親アルゼイド子爵は武の世界では光の剣匠と呼ばれ、帝国最高の剣士として知られている。おそらく新入生では最強。彼女に勝てる人間はいないはずだ。そうなのか。うん、そんな流派が帝国には存在しているのか。
へえ、詳しいんだね、リン。まあ、一応剣の道に関わっている端くれだからな。そろそろ俺たちも行こう。アルバレア家の子息もそうだが、あの銀髪の子も心配だ。そうだな。あの傲慢な奴は別にどうなっても構わないが。まあまあ。